こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week ではチベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はモロコとリビアを襲った地震と洪水に悲しみを表明されました。ダライラマ法王はズルー人の指導者、南アフリカ共和国のマンゴースツ・ブテレージ王子の死を悼まれました。チベット亡命議会の議長はチベットへの関心を G20 首脳に呼びかけ、チベットの状況に懸念を表明しました。ペンバツリン首席大臣は4日間のダラムサラ訪問を終えました。ノルジンロマ大臣はチベット仏教の理念転生の伝統に関するエッセイ集を発表しました。チベット亡命議会代表団はエストニア首相と会談し、オープンガバメントパートナーシップグローバルサミット2023に参加しました。チベット亡命議会代表団はラダックでのチベット人権擁護活動を終了しました。台湾の学者がチベット亡命議会を訪問しました。オーストラリアのチベット事務局キャンベラのカマシンゲ代表はオーストラリアのジャネット・ライス上院議員を訪問し会談しました。ワシントン DC チベット事務所の代表ナムギャル・チョルク博士はニューヨーク州イサカンのダライラマ法図書館学習センターの開館式に出席しました。隣人玄関代表はパリで開催されたチベットとヒマラヤの人々の祭典に出席しました。日本の曹洞宗の僧侶が中国に対しチベットにおける人権侵害と宗教弾圧の停止を求める声明を発表しました。サルバドール・カロー副代表は台湾のチベット事務所を訪問しました。インドチベット連絡事務所は OP ジンダルグローバル大学でチベットに関する会議を開催しました。ダライラマ法王はモロッコとリビアを襲った壊滅的な地震と洪水により多くの人命が失われたことに深い悲しみを表明されました。法王は今週亡くなられた方々のご冥福をお祈りするとともに、モロッコとリビアの人々の連帯の証として救援・救助活動への寄付を申し出られました。今週月曜日、ダライラマ法王は先週の土曜日に説教された南アフリカ共和国のマンゴースツ・ブテレ王子のご遺族と支持者に心からの哀悼と祈りを捧げられました。法王は王子をご自身とチベットの人々にとっての良き友人として忍ばれ、チベットの人々への尊厳と自由に対する関心と揺るぎない支援に対して今は亡きルーズ寺の指導者マンゴースーツ・ベテレ王子を感謝し続けると述べられました。チベット亡命議会のケンポスナムテンベル議長は10カ国と EU からなる政府間フォーラムである G20 の首脳に書簡を送り、チベットへの関心を呼びかけるとともに10項目にわたる主張を行いました。また、チベットの環境被害による気候危機、チベットにおける大規模な植民知識、寄宿制学校の実践や DNA サンプルの大量採集の強制などの問題の懸念を表明しました。議長はまた、インドが今年の G20 議長国に就任したことと、すべての G20 諸国がこのフォーラムに成功裏に参加したことに祝辞を述べました。マツリン首席大臣は先週土曜日にジュティ総院を訪問し、ダラムサラのチベットの施設とコミュニティの視察を終えました。ジュティ寺院の長であるアボート・ガンガルトゥク・リンボチェがラマ・ガンガセル・トゥクと寺院の僧侶たちと共に首席大臣を温かく歓迎し、礼拝堂に案内しました。首席大臣は礼拝堂に参拝し、総院とその部門を見学しました。9月4日から7日までの4日間、首席大臣はダラムサラとその周辺のチベット人学校、僧院や寺院、施設などを視察しました。
情報国際関係省のノルジンルマ大臣は今朝早く、チベットコンピュータリソースセンターの講堂で、チベット仏教の理念転生の認識システムに関する研究論文を求めた本を発表しました。チベット政策研究所所長のダワ・ツリン氏は、冒頭の挨拶で中国の誤った主張に対抗するためには、このような研究書を発表し、流通させることが必要不可欠であると強調しました。チベット仏教の理念転生の伝統に関する文章は、中央チベット政権のシンクタンクであるチベット政策研究所によって発行されました。本の発表に続いて、元チベット国会議員であり、サラコートチベット大学のシニア教授のソナム・ギャルツェン氏、サラコートチベット大学のチベット歴史のシニア教授であるツァンルクトブラ氏、ダライラマ高等教育研究所のチベット語と文学の講師、ニェンタル氏の3人がチベットのガンデーポラン政府の歴史的記述や地位に関して講演しました。先週の水曜日、国会議員のゲシムラムタチン氏、ラギャリナムゲドマ氏、サネツタントゥンルプタシ氏、プバドジェ・ギャルトンサン氏からなる国会議員代表は、オープンガバメントパートナーシップグローバルサミット2023において、エストニアのカヤカラス首相をはじめとする要人と会談しました。代表団はエストニアのカヤカラス首相にチベット国内の深刻な状況、仏教の4つの宗派や文教、チベット高原の環境的意義などについて簡単に紹介しました。イベントの合間に代表団は世界各国の政府代表及び NGO の代表と交流しました。このサミットにはチベット、台湾、その他100カ国以上の代表を含む2000人が参加しました。チベット亡命議会代表団は先週、エストニアの国会議員であり、チベット支持者のユカ・カレライド氏を訪問しました。議員たちはまた、エストニアの電子政府アカデミーの職員とも面会しました。ダワツリン氏、西ドマ氏、テンバヤンベル氏からなるチベット亡命議会の代表団は、ラダックでのチベット人権擁護キャンペーンを成功裏に終了しました。今週の月曜日、代表団はラダック連邦強化領の最高執行評議会議長、インド連邦議会の議員、インドの少数民族委員会のメンバー、ラダック仏教協会の会長、チベット人のための執行評議会及び特別福祉コーディネーター、元州議会議員及びインド連邦議会の元メンバーを含む多くの指導者たちと会談しました。会談の中でチベット人議員たちはチベットの立場を支持し、チベット亡命議会からの10項目の要望書を提出しました。また、チベット亡命議会代表団はラダック大学で中国チベット紛争の解決について講演しました。先週火曜日、モット科学芸術庁長官で中世大学物理学部の著名教授であるハングドゥンヤン氏率いる台湾の学者グループがチベット亡命議会を訪問し、憲法ソナムテンベル議長と会談しました。来賓を出迎えた議長は、僧侶としての教育や携わった政治的責任など、自身の亡命後の人生について簡単に語りました。学者たちは国会の会館を見学し、チベット亡命議会の機能、構成、発展について、チベット亡命議会の秘書のソナムドジ氏から説明を受けました。カマシンゲ代表は、キャンベラのチベット事務所の中国連絡担当官であるダワサム氏と共に、長年のチベットの支持者であるオーストラリア議会のジャネット・ライス上院議員を訪ね、チベットの問題への持続的な支援に感謝の意を伝えました。今回の会談で、両議員は今後のチベット支援活動や、国会議員がチベット問題の支援を継続する方法について話し合いました。ライス議員はオーストラリア上院で議論の中でチベットの紛争について何度も取り上げており、最近では第12回チベットロビーデーに際してチベットの人権状況の悪化やダライラマ法王14世の転生問題について懸念を表明しました。
ワシントン DC チベット事務所の代表、ナムギャルチュル博士は先週金曜日にニューヨーク州イサカにあるナムギャルソイン研究所によって設立されたダレイラマ図書館と学習センターの開館式に出席しました。代表のナムギャルチュル博士は人類の一体性のメッセージを広め、慈悲の心を高め、世界に平和の種をまくというダライラマ法王の公約を強調しました。この落成式には、主賓としてキャブジェ・クンデリン・タツァ・リンポチェをはじめ、他の高官と約400人の参加者が出席しました。人人玄関代表は9月4日から10日まで開催された第22回チベットとヒマラヤの人々の祭典に出席しました。この祭典では、チベット、仏教、現代チベット文学、神経科学、瞑想に関する雑談会のほか、詩の朗読、書籍のプレゼンテーション、チベット唱道、ヨガ教室、歌と踊りのショーなどが行われました。パリのチベット事務所の文化部門であるメゾン・デュ・チベットによって開催されたこの祭典には、多くの要人や著名人が参加し、6000人以上のパリ市民やヨーロッパの人々、その他の人々が一堂に会し、チベットとヒマラヤの豊かな文化を発見しました。の祭典を成功裏に終え、李仁玄関代表はパリ市の人権統合、差別撤廃を担当するジャン・リュク・ロメールパリ副市長と会談し、代表はチベットにおける最も差し迫った人権問題について説明しました。副市長はチベット情勢の悪化に深刻な懸念を表明し、法王とチベット人を引き続き支援することを再確認しました。2009年、パリ市はダレイラマ法王に名誉市民権を授与しました。日本の曹洞宗キュアを代表する僧侶の代表団は、チベット情勢の悪化に懸念を表明し、中国に対しチベットにおける人権侵害と宗教の自由の侵害を停止するよう求める7項目の共同声明を発表しました。常林寺の林修恵医師をはじめ、東京、長野、茨城の9つの寺院の代表者がダレイラマ法王日本代表部事務所を訪れ、代表のアリア・ツワンギャプ博士に声明を手渡しました。代表団のメンバーは中国政府によるチベットの宗教問題への継続的な干渉に懸念を表明し、これはすべての仏教徒と国際社会にとって受け入れがたいものであると述べました。今週日曜日、在日在韓チベット人、日本の支援者たちがチベット民主化記念日の63周年をダレイラマ法日本代表部事務所で祝いました。代表のアリア・ツワンギャブ博士は民主主義の重要性とダレイラマ法王の指導について簡潔に語りました。千葉工場大学で学んでいるチベット人の学生と卒業生は、インドで学ぶ2人の学生の教育スポンサーになるため、最小の資金を日本代表部事務所に手渡しました。代表のアリア・ツワンギャブ博士は、彼らの貢献に感謝し、コミュニティに対する責任感を高く評価しました。日本在住のチベット人と日本の支援者たちは、対面で式典に出席し、韓国在住のチベット人はオンラインで式典に参加しました。メキシコチベット友好協会会長のサルバトル・カロ副代表は先週月曜日、台湾政府の招きで台湾を訪問し、チベット事務所を訪れました。バワケサンギャゼン代表はサルバトール・カロ副代表に事務所の主な役割について説明し、チベット情勢とその現状に関する幅広い課題について話し合いました。また、バワケサンギャゼン代表は9月7日と4日の2日間、台北で開催された国際宗教の自由サミットに出席しました。今週水曜日、インドチベット連絡事務所は、ジンダルスクール・オブ・インターネショナル・アフェアーズの北東アジア研究センターと OP ジンダルグローバル大学と共同で21世紀におけるチベットの理解と題したチベットに関する1日会議を開催しました。インドチベット連絡事務所コーディネーターのトゥプテン・リンジン氏は、基調講演の中で特にインドの若者の間でチベットとの関連性を理解することの重要性を強調しました。1日がかりの会議には、
ジャワハルラル・ネルー大学元教授で、インド・チベット友好協会全国会長のアノンド・クマル博士、チベット学者でグレーター・ノイダのシブ・ナダル・エミネンス研究所とヒマラヤ研究センター特別研究員のロド・アルピ氏、チベット活動家、サッカーで伝説に類し、国際チベット協会教育研究員のロブサン・ヤント氏、チベット政策研究所研究員のトゥンルプ・ワンモ氏らが登壇しました。会議とは別に情報国際関係省のチベット博物館はキャンパス内でインドとチベットの関係と題した写真展を開催し、学生や教職員で賑わいました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございました。